で今回はこちら自転車で走ってますので、車で走ってないとこもこうやって際抜けを走っていきたいと思います。じゃあこの湖畔の道を走っていきますね。いけないかな、これは。あるか。ここからはいけますね。いけますな。行きましょう。またカモがうまそうな。なるほどね、こうなってんだね。だからほぼほぼこっちの2つの湖に関しては車で来てもよかったね。これはそんなに言うほど険しいこともなく、気持ちよくサイクリングできるって感じですよね。言うてここも向こうと感覚的にはその道の狭さっていうのは、一部区間はすごい向こうも狭かったけど、信越湖畔とかあの辺は狭いところがめちゃめちゃあったんですけど、でもほんと一部区間であれかな、自転車優先という感じでは、自動車でオンシーズンでね、あんま車でバンバン通るような場所じゃないかなと思いますんでね。こうやってのどかに自転車でのんびりとうまそうな鴨を眺めながら走るのはオツかもしれません。うへー、こけるかと思った。でも気持ちいいわ。やっぱサイクリングはいっぱいいいですね。こうやってこの風を感じながら行くっていうのは、車とはまた違うこのすごいすがすがしさがあります。そして健康的だ。おーっと、なんだこれ、迂回路か。でもここは車来ると嫌だな。だから向こうの区間にもありましたけども、こうやってたまにこういう狭小区間がありますんでね。これは車とかじゃなくて自転車もきついけどね、これ。おいガタガタやなまた悪路やな。
めっちゃ洗い腰じゃないかい。おお、ここなんか険しいな。すごいな。あんまフリードで行きたくないよ、ここは。ここは自転車が正解だ。これフリードで来たらしんどい目になってたわ。うわアシストの立ち上がりがすごいで、これ弱めなあかんわ。逆にこけるわおお、ここはひどい区間だな、マジで。はい、出てまいりました。なんか、ここ開いてるけど、これ超重要系で本当は開けたかな、閉めたかなんじゃないかな。近畿自然歩道ですね、やっぱりここね。で、浦見川が 500m 先、そしてここ開いてるけどさ、これ閉めとかなきゃいけないんじゃないのか。浦見川へ向かってまいります。久久子と水月湖を結ぶ川運河ですね。ここがまた境界線なんですね、これね。浦見川ですね。こうなってるんだね。で、あそこ船屋だ。すごい。さあ、もう間もなくニコイチ今回は本当にニコイチやなもう走ってまいりましたけども、もう間もなく丸一周ゴールですね。今回久久子湖と蛭ヶ湖2つの湖ニコイチですね、回ってまいりましたけども、やっぱり三方五湖ってすごい潜在的にすごい、なんていうか観光資源というか、とてつもなく、農村でいうなら牧歌的、こういう漁村でいうとどうなんかわかるんですけど、ものすごく味のある集落、そして湖がきれい、そしてまあまあ広いでしょう。でもう穏やかな湖ですごくサイクリングに適してますし、で車でも今回の道は行けると思います。一部の道以外はね、別に車で来られてもいいとは思うんですけども、こうやってゆるりゆるりとこう風を感じながら心地よく走るのもいいかなと思います。で、三方駅からはめちゃめちゃそんなに近い方ですし、楽々来れますし、4時間で800円というふうになってます。ここ一周したってそんなにかからんと思うんですよね。ですので今後ね、あちらの、前回の動画のところはなおさら狭い道が多かったんで自転車を推奨しますし、こちらの道も自転車を推奨いたします。車でもいいと思いますけども、お気をつけてお越しくださいませ。ということで今日はこれまででございました。ありがとうございました。バイバイ。